って好きな番号で大丈夫だ。番号をエンター。あ、番号をエンターで、はい、あれ、はい、番号みんな決まってる。ここ赤と青を両ももつけながらスボッと使えるように進めていきましょう。スタートの位置下げてやれば問題ないと思うんで、さっき上から行ってますが、下から6機本目の一番やばいところ。あいつだからほら、みずほに貸しちゃってるってか、みずほのワンピだったから。バカ板溜まってる。R30 じゃないらしい。脱ノルディカでしょ。R30 履かない理由がよくわかんないね。はい、スタート位置もったいない、ご自分で判断お願いします。上から滑ってる選手もいるし、下から乗ってるもいるし、どっちでもいいですよ。スキーが全然回転率あるスキー乗ってるのに回ってないから、前のスキーの方が良かったよ。もう少し外腰、外膝の位置ちょっと前出して、内側に少し肩のライン崩れて入ってきたと前割れてるので、状態突っ込みすぎだ、状態突っ込みすぎ。行っちゃった、潰しちゃダメだろう。もう少し胸の前傾出していきましょう。バカめ、今日ディナー持ってきたのを後悔してるだろう。はいよー。やっぱり、はいよー。はい、いいですよ。胸回っちゃダメよ。単純に傾けて押すだけじゃなくて、ぐーってねじって壁作ってこなきゃ。みんなやる気ないんでしょ。関節痛い。上乗らない。どっせ。先輩たち何してるんすか。やっぱ痩せた方が多分体消えます。痩せた。